すっごい立派。これは何ですか？これまだ下の方は売れてないな。これあれあったかい。シシャインマスカット。取ってない。でも十分これから大きくなるのかな。すごい、こんなになるの？おお。ダメだよね、これじゃね。ダメだ。くそ。絶対暑いよね。あっ。
ばいよ、麻雀組が集合して間違ってた？た。麻雀組がちょうど集合してた。おいちょっとやってきたって言われて、やんないやんないって。やったらね、まだ木が水吸ってるからいけるってことでしょこれ。そうだね。でも当日じゃなきゃいけないかなと思ったけど、意外といけるね。余裕だね。そんなにツルツルにする必要はないんだなと思ってんだけどのね。でも茹でたてにするならツルツルの方がいい。俺このわびさびっていうかさ、こういうのがちょっと残ってるぐらいがすごくいいなと思ってる。よかった、こんなに取りやすいとは。想像より取りやすい？はるか気持ちいい、ほら。めちゃくちゃ気持ちいいから。これ。本当だ。すごい。一発でずる抜け、全抜け。で、蚊がいっぱいいるんだけど。めっちゃ気づきます。
ジュース持ってきちゃおうか。稼いでますね。見ているのかね。うん、まあ大丈夫でしょ。これだとコンビニ構えて袋あげとけばね。オッケー。はい。お疲れ様でした。お疲れ様でした。え？木馬を投げない。でも入っていいよ。ここで買ったよね。ここが本当の入り口なんだね。怖かない。いや、このお店。お土産は買えるので。うん。ここは行って。あ、大丈夫です。これベビーカーを中に。はい。あ、そうですか。はいはい。あれはすごい。灯籠の。ちょっと全部。左側の方に口からどうぞ行きます。次ともどもお願いします。これを鏡にしてやるのが。いいよ。鏡にしたの。ちょっと見せられない感じです。どこ？こっちは？
いただきます。いただきます。